はい、住んで埼玉です。本日は家探し長引きあるあるということで、お話しできればなと思います。よろしくお願いします。で、今回の動画ではですね、僕たちは家購入の仲介をやらせていただいてて、たくさんのお客様の仲介っていうのをやってます。で、中には内見した一発目の物件で買う人もいれば、内見も10件近く行って決めきれなくて買わないっていう人もいるし、まあ、家探しの検討から1ヶ月以内で買う人もいるし、1年経っても買えてないというような人もいるというような中で、長引く傾向にある人に共通することを言います。で、まずですね、一つ目がですね、新築だったりとか、築浅がいい人は、新築か築浅を買うことになります。で、これなんか単純なように見えて実は深くて、予算を絞って古い物件買おうかなって思うタイミングが多分来るんですね。で、ただ、新築とか築浅に惹かれる人は、往々にして、築古の物件は買わないです。なので、最初の希望通り、新築とか築浅で探し切った方が良いです。で、これは多少エリアが遠くなったりずれたりしたとしても、そういう人は新築とか築浅がやっぱりこう好きだと思うので、てか僕の経験上結局そういう選択をする人がやっぱ圧倒的に多いので、あんまり遠回りしたくないのであれば、やっぱり新築とか築浅の中で調べ切った方が良いかなと思います。これが1個目。で、2個目なんですけど、夫婦ともにですね、フル出勤、要するに、旦那は東京駅、奥さんは、新宿駅とかで毎日通勤するみたいなご夫婦に関しては、通勤を優先してエリアを調べた方が良いと思います。まあ、例えば最近だとですね、郊外のエリアで、例えば海浜幕張だったりとか、あとは、どうだろうな、例えば、流山大高の森とかね、柏の葉キャンパス、ないし、予算を抑えて富士見のエリアとかね。まあ、要するに郊外部にどんどん行くような人が多いと思うんだけれども、その毎日夫婦ともに出勤をするのであれば、僕は通勤を優先した方が、良い場合が多い。ないし、結局は通勤を優先する選択になりがちということを伝えておきます。エリアにこだわりたかったり、新築マンションとか大規模マンションとか人気マンションにこだわりたい気持ちももちろんわかるんだけれども、冷静に、あれ通勤これできないな、なんか、ないしできても辛いなってなっちゃう場合が多いから、だったら最初から通勤を優先した方が、最短で家帰るかなと思います。で、もう一つがですね、こだわりが強ければ予算を上げるべきだと。で、予算がもう上げられないのであれば、こだわりを捨てろっていうことですね。例えばね、東京で1億5000万ぐらいの予算を持って家探しできるっていうのであれば、そんなに妥協しなくても、多分ベストな物件、ベストに近い物件では買える可能性高いと思います。ただし、そこまでがっつり上げらんない。都心でも9000万以下とか、なるべく7000万台がいいとか、予算に限りがあるのであれば、そのこだわりを捨てると。例えば 3L がいいけど 2L で収めるとか、駅徒歩10分を我慢するだったりとか、まあそういうようなところがありますので、こだわりが強いのであれば予算を上げてください。予算が上げられないのであれば、こだわりを捨ててください。ということですね。で、最後にですね、家探し長引きあるあるの一つが、こう、夫婦で悩んでると。で、旦那さん、奥様と二人で悩んでいて、みたいな、悩んでて、奥様が結構間取りに、こう、すごくこだわりがあったり、奥様が眺望にこだわりがあったり、しているんですが、ローンを組む人の最後は選択なので、ローンを組む人の決断なんですね。これは重要なんですよ。今なんか、まあそうだよねって思うかもしれないですけど、これ本当に重要で、要するにですね、ローンを組むのが旦那様お一人なのであれば、最後は旦那さんの決断なんですね。奥さんがなんか周辺環境がどうこうとか、間取りがどうこうとか、まあそういったようなコメントをもちろんして、私は気に入らないとか、まあそういったコメントする場合もあると思うんですけど、最後はですね、ローンを組む人が決めるんですね。
そこに向き合ってないとどういうことが起きるかで言うと、奥様がですね、満足する物件が目の前に現れた時に、自分の選択になるんですよね、最後。自分の決断になると。で、そうなった時に、今までは、いやー、妻が気に入らないからちょっとパスですね、みたいな、手のいい言い訳ができていたのに、奥様が気に入ってしまった瞬間に、自分に矢印が向いてくると。で、その経験ってめちゃくちゃ怖いんですね。その自分で決断を避けてきた人生の人だから、その、そういう自分が決断をしないといけないという風になった時に、すごくビビるんですね。だから長引くの。で、すなわち教訓としては、奥さんとかを言い訳にせずに、本当に目の前の物件を自分が買うかどうかということを考えた方が良いと。その練習をしていないと、決断を迫られた時にできなくて、で、そしたら他の人が買って、で、自分はなんであの時に決断できなかったんだろうっていう風になっていって、もっと家探しが長引いていくというようなことになりやすいから、目の前にこう、もう満足できる物件が満足できる条件で現れた時に絶対に買えるように心の準備っていうのをしておくべきかなと思います。はい、そんな感じで家探し長引きあるあるということで、お話しさせていただきました。ありがとうございました。